先ほど午前3時に小笠原近海で台風5号が発生しました。月曜日には関東や東北に近づく予想で警戒が必要です。小笠原近海の熱帯低気圧が午前3時に台風5号になりました。現在は父島の南の海上を北へゆっくりと進んでいますが、今後はスピードを速めて北上する見込みです。月曜日以降は関東から北日本の太平洋側にかなり接近し、上陸する恐れもあります。水曜日には温帯低気圧に変わる見込みですが、台風発生から接近まであまり時間がありません。関東から北日本では急に雨や風が強まり、交通機関に影響が出る恐れもあります。今後の情報にご注意ください。